山口県の飲食店勝手に応援プロジェクト、チャンネル登録よろしくね。皆さんこんばんは、マネさんです。イエーイ。はい、今日はですね、山口県山口市に来ております。こちら湯田温泉からバイパスに抜ける道路にありますラーメン屋さんを今日はご紹介していきたいと思います。さあ、なんといってもですね、こちらのラーメン、これなんですよ。見てください、ラーメン390円というすごく低価格でラーメンが食べれるお店となっております。390円のラーメンってどんなんって思いますけども、本当に何だろう、普通のラーメンなんかどうか、その辺を検証していきたいと思っております。それではですね、こちら側からでは店名が分かりづらいので、入り口方向からちょっと撮影し直します。こちらです、ドラゴンラーメンバン390円っていうやつですね。ではですね、どんなラーメンかっていうのを皆さんにご紹介していきたいと思います。このロゴ結構かっこいいと思いますけどもね、吉木店って書いてあるんで、多分九州にもあるんでしょうね。さあ、こちらがメニューになっております。自慢の豚骨、そして激辛の赤、こだわりの醤油、そしてニンニクの黒という感じで、その下ちゃんぽんとかもありまして、餃子、そして最近ね、チャーハンがね加わったんですけども、チャーハンは食券がないので従業員に直接言ってくださいってことです。はい、やってきました、豚骨ラーメンに煮卵トッピング、そしてご飯の小を頼みましたね。えこちらご飯の小と、こちらが390円のラーメンに煮卵を入れちゃいました。煮卵頼んじゃうよね。さあ、スープの方なんですけどもね、こんな感じですね。ちょっと油が浮いてるって感じなんですけども、結構これがね、めちゃくちゃ味は濃いめの味付けで、濃いスープが好きな人だったらありだなと思います。そしてこの低価格でちゃんとしたラーメンなのかどうか食べてみたいと思います。麺は細麺って感じですかね。それではいただきます。うん、チャーシューもね美味しくて、これラーメン390円でこのクオリティはすごいなと思いました。ぜひ皆さんも一度どうでしょうか。マネさんの感想、390円でこのクオリティはやばいです。濃いスープが好きなら行くべし。煮卵トッピング皆さんしちゃいますよね。ドラゴンラーメンさん、場所は山口県山口市吉木下東1丁目17、営業時間はご覧の通り、電話 083-902-5543 まで。最後まで見てくれてありがとう。これからもグルメ情報を発信していきますので、チャンネル登録の方よろしくお願いします。あなたが行ったことある、または行ってみたいお店がありましたら、高評価の方でいいねボタンを押してください。ツイッターでは日々のことをつぶやいております。よかったらこちらの方もフォローしてやってください。そしてあなたのおすすめのお店がありましたら、コメント欄の方に書いてください。いつかスケジュールを合わせて伺ってみたいと思います。子どもの味覚を持つマネさんがお届けいたしました。それでは最後にこれだけは伝えておきたいので、皆さんしっかり聞いておいてください。せーの。